この階段で順番にそう並んでバックから全部入れる。すごい。超急だ。上がってって上がって。途中でいいですよ。途中でいいよ。これが話。上がってくよ。一応分かって一番途中で上がってはずっと。さっき言って。あんまりカメラ撮られるの好きじゃない。